が、皆さんは真面目ですか？本日は6時30分起床、6時32分着替え、その後トイレ、洗顔、整髪を済ませ、6時45分朝食。あの間遅刻する場合、待ち合わせ時間の前に連絡を入れる。これが常識だろうが。おっしゃる通りであります。正直大変だけど、私に頼んでくれたってことは信頼されてるってことだよね。やりたい人